で僕はプレイヤーやってたんで一番気持ちいいですね。スパイクを決めるよりもキルブロックした時のが一番気持ちいいですね。でアタッカーって決めてなんぼじゃないですか。でそれをシャットアウトするっていうのはだから打ってるやつも石川祐希とかサイドのやつがブロックした時ってめちゃ喜ぶでしょ。でミドルってもう俺たちの仕事だからもちろん嬉しいんだけどよしよしよしぐらいなんだけどサイドのやつって自分がシャットアウトされた時のショックがあるからうわーみたいな相手を威圧したりちょっとでそこでやっぱりまたこのなんていうのかなお互いの精神状態の戦いがせめぎ合いがある。だからタフじゃないとダメなんですよ。タフじゃないと。そうですそうです。それで準備をするんですねまずね。このレフトからの石川このコースが一番多いとかで対戦相手はそれで準備するわけですよ。あります。でもあんまりやんないですねヨーロッパ。なんでか揃った時の前に出ちゃうんでインナーに言ってもかかっちゃうんですよね高すぎて。だから1枚半ぐらいになってないとやっぱり石川とか高橋はやられちゃいますよね。だから2枚目のそのミドルブロッカーが完成する前にクロスに打ちたいし完成したんだったらストレートでこっちに狙いたいしどうしようもなかったらリバウンド取るかっていう形がやっぱ多くなる。だから綺麗に疲れるとやっぱ厳しいですよね。されますよね。自分じゃこうブロックのインナーを打ったつもりでも予想以上に前に出てその時ってシャットアウトが半端なく落ちますからあれは石川が編み出したんじゃないの。それが最近やってんのかな。すごいよねあれ。一本はまりましたもんね今回オリンピックでも。すごいなと思って。でもあれ危険は危険ですよね。でもグーの方がいいかもしれない。外すと真下に来るかもしれないから本当に一瞬の打つ瞬間に下げないとちょっと早く下げたら分かりますから。あれも駆け引き。でもあれもやっぱりバレーボールをやってる上での面白さですよね。実はさっき日本のミドルちょっと弱いんで他のチームはもうコミットすることはないですよほとんど。フランスもイタリアももうほとんどリード主体でいってコミットしちゃうとコミットしてるのが分かるから必ずセッターはサイドとかに振ってきますよね。1枚になっちゃう。ミドルが多いですね基本的には。ミドルがクイックに対してコミットするでコミットして先に要するにボールがもうクイックに上がる前からもう先にジャンプして待ってるっていう状況ですよね。だから他に上げられたらもうついていけないんで1枚になる。でもそれも OK でレシーブ体系を引くんですよ今日本は。それを OK にしてでそれしょうがないんですよもう日本の弱さだから。でライン引いて上げに行こうよっていうのがレイパスになった時の男子パターンが多い。それは他の国も分かってるんでだからそれぐらいやっぱりちょっとやっぱり弱点はあるやっぱ日本にも。でもそれでも僕はミドル良くなったと思います前より。